偽りの代償のリセットプレイ、やっていきましょう。よろしくお願いします。前回までのあらすじ。ネルコード4回の探索が終わって5回を軽く探索中。クリティカルとかドレインとかの絡めてじゃなくて、単純なパワーとタフネスが高くなってきた印象。早めの帰還を心がけましょう。というわけで地下5階。前回はここのイベントマスを警戒して踏まずに帰ってきたんでしたね。まずはそこからだ。これ。正直、あんまりバトルって感じの配置じゃないなぁとは思ってる。中央に奇妙な構造物がある。例えるなら、さなぎ山湯。あるいは、蜂の巣か。その周辺には、おびただしい数の蛇の抜け殻が添えられており、全体として、祭壇を形作っていた。そう、それはまさに、祭壇であった。しかも、神を祀ったものではない。悪魔に祈りを捧げるためのものだ。現に、羊の頭骨、黒曜石など、黒魔術の供物が並べられているのだから。千年を生きた蛇と虫が地の底へ向かい、やがて魔界に接し、邪悪な魂と知恵を得た。だとすれば、奴らは、何を崇めて奉るのか。そして、何に救いを求めたか。その答えは、考えるまでもなく、祭壇に、自然が走る。空間が歪み、避けていく。奉られし邪悪が、今、ここに権限する。バトルだった。前回警戒して挑まなくて正解でした。さて、スペックはどんなもんかな？悪魔なので、やはり呪文攻撃主体でしょうか。後衛は、メガアーマー重ね掛け。アンドマジックスクリーンで、物理も魔法も警戒。もう死ぬの？行動すらしてない。虫さんたち、これ崇めてたんです？虫さんたちの方が、はるかに強かったぞ。戦利品やメッセージがあるでもなく、存在意義がわからない。しかし、上の階にあったのはアリス画的なもので、文字もそう読めなくはない程度でしたが、今回のは明らかに意図的に作られたものでしたね。虫たちが文化とか宗教とかを持つように進化してるってことなんですかね。恐ろしや。さて、5階の中央部を探索中。鉄格子。こっちにも鉄格子。あ、ここは開いてる。さらに鉄格子。あ、またゼルクゼミでやったやつだ。東西がループで繋がってますね。おそらく南北も。やっぱりそうだ。鉄格子がいっぱいあったことを考えると、4つの区画を順に探索して鉄格子を開けていくって構造かな。スイッチ見っけ。鉄格子のどれかが開くんでしょう。ガチャコン。ここがさっきのスイッチで開いた次の区画。って言われてもマップで見なきゃよくわからん。小さな星がある。もともとここにあった自然石を用いて、ナイフか担当の葉を潰す覚悟で個人の名を彫り付けたものらしい。葬られているのは、先行したゼルク塾の塾生であろう。それは容易に想像できた。しかし、読み取りにくい文字を指先で追い、どうにか判別できた結果は、想像したものと少しばかり違っていた。魔法使いジウム、ここに眠る。記憶が確かなら、魔法使いジウムは、英雄ゼルクの最側近、5皇帝の一人だ。ネルコードの地下3階、卒業試験で戦った。阿久津の長打を飼いならしたのも、魔法使いジウムだと聞いている。その実力者が、ここに葬られている？だが、
墓碑の表に刻まれた名前よりも、その裏側の方が問題だった。赤茶けたそのシミは、明らかに血文字。怒りと恨みを持って殴り書きされたそれは、こんな風に読み取れた。見捨てられ、無駄死にをした、偉大なる魔導士に、憐憫と哀悼を。そして、あのクソったれの指揮官、無能で臆病者で大嘘つきのゼルクに、非難と侮辱と断罪と最大級の軽蔑を。なんだ。何があった？なんか意外な方向に話が進み出したぞ。ただ単に敵が強すぎて壊滅した、みたいな話じゃないっぽいぞ。墓碑の言うことを信用すれば、ゼルクは無能で臆病者だそうですが、よくある、助けに行くと余計に被害が拡大するからやむなく撤退、みたいな状況にも聞こえますが。ドレイン怖いので、一度聞かん。これも、墓碑さんに言わせると、臆病者ってことになるのかな。大嘘つきとも書いてましたね。経歴を偽っていたとか？ゼルクの経歴っていうと、かつて魔軍を退けたパーティーのメンバーでしたね。その経歴自体が詐称でも、ちゃんと5皇帝以下、熟成も育成してるんだし、腕は確かなのでは？偽りの代償の偽りって、塾の現状を隠していた件かと思っていましたが、この大嘘つきにかかってくるのかな？早く続きを知りたい。楽しませてくれる。さっきの墓碑のとこで、2つ目の区画は探索完了。次は右上の区画かな？ん？あ、これ真ん中回転床になってるのか。回転ゆかり。むふ。そのまま3つ目の区画を探索。あ、プリーストブラスター。何回言え。もう4回目。まあ美味しいから許す。対象が少ないので、被害もあまり出ないし。お、スイッチあったぞ。明かりがないから見えにくい。ガチャン。これで4つ目の区画への鉄格子が開いたはず。あれ？閉まってるぞ。あ、右上の小部屋かな。おーあるある。これで、今度こそ4つ目の区画が開いたはず。開いてますね。では突入。うへ、ダークゾーンだ。ループに回転床にダークゾーン、塾でやったとこがいっぱい出てくる。なんかこの回、呪い装備ばっかり出てくるな。この回に入ってもう3種類は見た。この組み合わせ、ピクシーが捕食されそう。まずい、サイレンス早打ち対決に負けた。おお、早打ちに負けるとこうなります。ピクシーが使うのは、せいぜいレベル2程度の初歩の呪文。でも、レベル1呪文にストーンが含まれているので、こんな事態になっちゃう。誰だよ石化呪文なんかレベル1に設定したやつ。モンスターは石化なんて自然に治るし、睡眠と大差ないからレベル1でいいよね。じゃねえんだよ、こっちは一生治らないんだよ。ダメだ、消耗もしてるし、今回はここで帰還。中途半端だけど仕方ない。
おい、さっきより増えてんじゃねえか。増援呼んで追っかけてきやがった。早打ちに勝利。勝ったな。痺れる。痺れる。やってくれるじゃねえか。こっちは麻痺すら自然治癒しないってのによ。めんどくさくなった明治ゆかりさん、ピクシー相手にメドフリーズ。ああもうめちゃくちゃだよ。さっさと帰ろ。ただいま。やっとレベル10。上級職には追いついたってとこですかね。さてさて、今後は虫たちの進化とゼルク一行の真実。二つのストーリーを追っていくことになるんでしょうか。見せ方うまくて先が楽しみになるいいシナリオですよね。ではまた次回。